こんにちは。日本へ行きたいမြန်မာ女子一票です。今日は都会の勉強をします。都会の勉強をします。私と一緒に勉強しましょう。始めます。私今この動画を読みます。100年まで生きたかったら何をしますかという質問に長生きしている人に長女の秘訣を聞くと答えることがよくいいです。では、100年を超えた超えた人が毎食味噌汁を飲むと言ったら、それを信じて毎食味噌汁を飲みますか？長生きの理由は味噌汁だけでしょうか？その人はただ長女じゃなくて長女違いだ。ただ長女の何これ漢字はこれ漢字はかけいただ長女のかけいに生まれただけかもしれません。存在の違いだ。現在。存在じゃなくて現在です。現在の小に医療の発達をしていない時代に結核などの何これ感染症にかからずに来られたこれはでしょの上位。とても漢字が多いです。私漢字は読むことは苦いです。大思想。上位大思想だったのかもしれません。もちろん、長寿の秘訣を聞くのもいいかもしれませんが、同じように知っていれば、自分も長生きできると、考えるのは、単純すぎるのではないでしょうか？これは、長生きるためにどんなことをしたら長生きますかの、動画です。私はここに世の中に一番正しいものを選ぶのに、もう一度この動画を読みます。もう一度読みます。早く年まで生きたかったら何をしますかという質問に長生きしている人に長寿の秘訣を聞くと答える人がよくいいです。では、100年を超えた。私、これをそのまま超えたと間違えて読みました。
はい、今回はこれを超えたをわかりました。超えた人が毎食味噌汁を飲むと言ったら、それを信じて毎食味噌汁を飲みますか？長生きの理由は味噌汁だけでしょうか？その人はただ長所の何これ？家系。長所の家系に生まれただけかもしれません。小さいの小に医療の果たそしていない時代に計画などの簡単帳にかからずに来られたの上位大そだったのかもしれません。もちろん、長女の秘訣を聞くのもいいかもしれませんが、同じようにしていれば、自分も長生きできると考えるのは単純すぎるのではないでしょうか？私、今、この動画を読みました。だから、この質問を見て、4番の中に正しいものを選びます。質問は、これは何ですか？漢字を読めないときには、このアプリケーションに読みます。筆者がここで最も言いたいことは何ですか？質問は、筆者がここで最も言いたいことは何ですか？はい、私は今、この質問の順番を読みます。1番、長生きしたければ、100年を超えた人を見習って同じような生活をすると良い。これは1番の質問です。2番は長生きすれば豊かな人生を送れるというものではない。3番、長生きするには、漢字はとても多いです。食生活。3番、長生きするには、食生活の改善だけではダメで、医療の助けも必要だ。4番、長生きできるかどうかには、生活習慣だけではなく、体思想も経験している。4番は、長生きできるかどうかには、生活習慣だけではなく、体思想も関係している。はい。ここには、筆者は、最も言いたいことは何でしょうか？4番の中に何を選びますか？私、今、この4の中に最も一番ものを選びます。
はい。正しいものは何でしょうか？正しいものは何でしょうか？はい、私は、えっと、4番。4番を選びました。皆さんも何番を選びましたか？私に教えてくださいね。じゃあ、ここには正しいものが、どこかわからないんですから、次の動画にします。次の動画。次の動画を今私は読みます。新しい言葉が若い人の勘で、今漢字は読めない。このアプリケーションは使わないです。勘で、今私、頑張って漢字を読みます。皆さん。新しい言葉が若い人々の勘で、ロコしたとき、親や年配の人々は、その言葉が通じないと、お一食を受けます。ただ、世界のギャフを感じたいうだけでなく、言葉が通じなくなるかもしれないという恐怖があるからで、時代の違いを感じ取ってしまうからです。なぜなら、言葉が通じることこそ、時代という。この漢字は何ですか？私、今探します。すもともなす。はい、ここには読めません。時代という個数の時代を生きている漢字ない人の証だからです。今、私は、ここには漢字がとても多いですから、私は漢字を読むときは、違いがあったら、私に教えてくださいね。はい。私もう一度読みます。新しい言葉が若い人々の間で流行したとき、親や年配の人々は、その言葉が通じないと、お食を受けます。ただ、世界のギャフを感じたとだけでなく、言葉が通じなくなるかもしれないという恐怖があるからで、時代の違いを感じたとでしまうからです。なぜなら、言葉が通じることこそ、時代という個数の時代を生きている感じない人の証だからです。はい。
質問を読みます。筆者は何倍の筆者は何倍の新しい言葉の旅行に職を受けるのはなぜだと言っているか。もう一度読みます。これは質問です。筆者は何倍の人が新しい言葉の旅行に職を受けるのはなぜだと言っているか。はい。私、この質問を読みます。この順番の質問を読みます。1番。何これ愛知。愛知。意味。意味。これ意味でしょうか？意味でしょうか？はい、そうです。意味のわからない言葉を読むことは不安だから。2番。若い人と同じ時代に生きていないように感じるから。3番。世界の幸福がない方がいいと思っているから。4番。時代の旅行がわからないことが怖いから。はい、私、この質問を読みて、この世の中に一番正しいものを選びます。この世の中に、どんな番が正しいものを今私考えます。若い人と時間に非常に感じるからです。やれ。はい。私は2番。2番を選びました。皆さんも何番を選びましたが、私をコメントに書いてくださいね。はい、今日私は、動画の勉強をしました。私、明日も日本のいろいろな勉強をしますので、明日もまたも見てくださいね。じゃあ、今日はここに終わります。最後まで見てくれてありがとうございました。今、私、この順番の中に一番正しいものを選びました。正しいかどうかわからないんだから、私に何番を選ぶのをコメントに入れてくださいね。ありがとうございました。じゃあ、バイバイ。また会います。